ユノさんもクラウスさんもとっても心配されてましたし、これで一安心ですね。アッサの腕が治りますように。アッサの腕が治りますように。俺たち魔法騎士団が出動し、我が魔法を受けてみよう。水創生魔法残花の解除。炎創生魔法レオン・ルゼーナス。その次に白夜の魔眼はネアンの町の近くに出現し、ネアンでは白夜の魔眼の当主リヒトと、そして最強戦力の3人を相手に苦戦したが、面白そうなことやってんじゃねえか、ヤミ。ちょっと混ぜろや。散財をおろせたんだ、逃がすかよ。まずい。なぜだ。その剣はあの方のものだ。次に会う時はお前たちに真の絶望を味わわせてやろう。そして黒の防御団は海底神殿に向かった。またアスタか。海底神殿に到着した黒の防御団は魔石を探すが、さあ泣きわめけ、絶望しろ。どんだけ強くても関係ねえ。さらに魔女王によると、そのエルフ族の長が使っていた魔法剣の慣れの果てだ。エルフ。白夜の魔眼とダイヤモンド王国の軍勢を撃退。そりゃどうも、礼だけじゃなくて星もいくつか欲しいところですね。星だけに。すぎて迷子になんないでよね。おい、あ、来た来た。これが地上の都会の祭りか。すごいな。カホの喋れないんだから騒ぐなよ。おい、じゃあまあ。ありがとうな、アスター。おお、素晴らしい歌声だ。カホノは俺よりしっかり者だからな。お金は大事よ。日が暮れたら一発ドカーンとぶち上げるから、おめえも手伝え。男が二人、女が二人。カホノ、こんなこと言い出すなんて、もしかしてアスタのこと。どうどうどう。ほらほら、アスタ、目いっぱい遊ぼう。いいえ、ラブ女神です。よし、それなら作戦変更。とっておきのあの場所へ。なあノエル、何ここ。お化け屋敷に決まってるでしょ。お化けっていつ出てくんだ。知らないわよ。ブデーやべー。あいつらは俺だって。お前が親だのか。お母さん、あのミナリなんてみすぼらしい。ほらほら見てろよ。うっと、なんでもできるぞ、超人アスター。よっと、ありがとう。ごめんなさい、お祭り楽しそうだったか
から。私は王族よ。この国で最も魔力が優れているとされるもの。そんなこと、心が貧しい者のすることだもの。あ、どうした？来たー！アスタ、俺に気を使って飛んでってくれたのか。バカスターどこ。おい、お嬢さん買ってかない。お嬢さん一本買ってかない。また皆さん、闇団長の焼きイカ、いえ闇イカイカですか。ジャック団長の肉料理は最高だぜ。一口かじったら満足。ちぇれ、ちゃんと客連れてこねえとおねえの肉からそぐぞ。毒は入ってないっすよ。マナがよどんでると思ったら何やってんの。お、すみません。ジャックの野郎に負けたらてめえのせいだからな。あ、何、うん、くっ、あっちめいてこい。もっと本気で勝負しねえとな。アスタ、バカスター。なる、しっかりしなさいよバカ。ケケ、裂いてやるぜ、その焼きイカのようにな。ケケ、ジャック団長はそびえ立つ山をも真っ二つにしたんだぜ。ケケ、覚悟するのはてめえの方だぜ、ヤミスケヒロ。誰が死にかかってたって。てめえだよ。たく危ねえな、おい。無事だ。この間海底神殿の任務で新しい魔法に目覚めちまってな。闇魔法、闇まとい、熱弾魔法、時間拘束魔法、クロノスタシス。血圧が上がっちゃうよ。誰のせいですか。ちょいちょい、これで癒し。ったく、気が抜けちまったぜ。もう、何かあったらどうするつもりだったんですか。ほう、やるじゃねえか。ほらよ。たまには喧嘩してあげてもいいんだからね。ほう、やろってのか、縦長野郎。ふけ顔漁師め、邪魔すんじゃんて。よし、せっかくのお祭りなんですから、もう少しおめかししちゃいましょうよ。この魔法は青の野原の団長。何、お、うん、どうも。お前うるせえてか女。あ、なんつった小ネズミ。相変わらず綺麗な白いお肌。それにしても団長はまだなのかしら。イカスッソ姉さん、なんかここ騒がしいな。祭り盛り上がってますか。おめえがあれぐらいで怪我するわけねえだろ。貴様こそなんだ、その妙な衣装。黒の防御団長。なんだこいつ。この女には負けちゃいけない気がする。黒の防御の団員か、羨ましい。そこの女、私と勝負しなさい。誰がそんなこと。姉さんが負けるはずないだろ。はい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 、お嬢様方、今日はお祭りなんで、ここは一つオムコスプレ対決。先行、青の野原団団長シャーロット・ローズレイ。なんと魔女っ子だ。これは超レア。姉さん、いつも衣装に輝いて見えるさ。なんかウケる。俺はやっぱり魔女っ子シャーロットだな。いやいや、シスターお捨てがたい。さあ、お二人とも前じゃって。こいつに賛同した者も同じ目に合わせるが、次は飲み対決で勝負よ。くだ、準備はバッチリっす。完膚なきまでに叩きのめして、その生意気な女をギャフンと言わせてやりましょう。勝てる。呪いだ、呪ってやる、ローズレイ家。なんということだ、シャーロット。シャーロット様、
どうか私と結婚してください。私に勝てぬものなど我が呪いを受け止められ。ダメだ、止められない。逃げ、貴様、情けない、情けない。強い女は好きだぜ。そんな頼れる強い奴らがいっぱいいんのが俺たち魔法騎士団だろ。関節結婚。何だったんだこの不毛な戦いは。じゃあ気を取り直して順位を発表しちゃうよ。金色の夜明け、星の取得数はなんと、ちょっとイケメンよ、かっこいい。よくやったな、ユド。第2位はおい、誰か暴牛の関係者いないかい。びっくりした。どこにいるのよあいつ。来たな、アスタ。おう、ユナ。昨年からの伸びは黒の暴牛の方が圧倒的に大きい。おお、若いのにすごい二人だ。どこの貴族だろうか。下民だって。嘘、魔力もないなんて。だが彼らは誰よりも努力しこの場所へたどり着いた。おお、魔法帝。ゲミもやるもんだな。我らがクローバー王国国王の登場だ。余興にしては上出来な盛り上がりじゃな。国王様万歳。